さんいかがお過ごしでございましょうか。セイワタワタで木曜日ということで、今日もいろいろとお届けしていきたいと思います。ワタワタでございます。ということでですね、まあ今日はですね、まあ夏休み始まったばかりなんですが、もう最終日という設定にしましょう。でまあ最終日っていうとですね、たまりにたまった、宿題というのが、もうこれはもう絵に描いたようなテーマとしてありましてですね、まあサザエさんとかでも永遠のテーマになってますね。というような夏休みあそうで、そのたまりたまった宿題を前にというお話でございます。でまず A さんがこういうふうに言いました。 It's hopeless というふうに言いました。で、声に出して B さんこういうふうに言ってます。 It's not hopeless. Here, I help you. It's not hopeless. Here, I help you. こういうふうに言ってますね。で、今日の一言表現はこの It's hopeless. この表現になりますね。Hope ってのは希望という意味ですね。で、その Hope が less がついて、まあ希望がないという意味になりますね。で、ここではですね、It's hopeless っていうことで、まあそれはダメだと。もうそれについてはもうダメだ、全然ダメだ、もう絶望的だと、そんなような意味になりますね。ですからここでは、宿題を前に It's hopeless! もうダメだ、絶望的だと、こういう風に言ってるわけなんですね。ちなみにこの It というこのもの部分をですね、例えば He とか She とかそういう風に人を、持ってきた場合どうなるのかって言いますと、例えば、He is hopeless とか、あとは She is hopeless というような言い方にした場合どうなるのかって言いますとですね、もうあの人は救いようがないよと。ね、もうダメよあの人は。全然もう救いようないもん、ほんと。っていう、そういうような意味になりますね。ですから、まあ、あんまりもう He is hopeless とか She is hopeless なんて、まあ、言わない方が、いいと思いますけども。で、今日の一言表現、夏休みラストということで、まず、さっきも言ったように A さんが It's hopeless。もう絶望的だと、こういう風に言ったわけなんですね。で、こういうして B さんこういう風に言ってます。It's not hopeless。not をつけましたね。これで、まあ、もうそんな絶望的じゃ全然ないよと。ね、まだまだ希望はあるよと。で、here。で、ここで言ってる here ってのは、まあ、例えば、ほらとか、これみたいな感じで、ほな、ほね、そういう感じですね。で、I'll help you。で、まあ、I will help you って言うと、なんかあなたを手助けしますっていうようなのがありますけども、ここでは、here, I'll help you で、まあ、ほら、こうすんだよと。そんなような意味になりますね。例えば、宿題をちょっと教えてあげて、ほら、ほら、こうすんだよ。ね、here, I'll help you。こういう風に言うわけですね。ということで、It's hopeless。絶望的になる前に宿題は片付けてしまいたいものです。ということで、また来週お会いいたしま、また明日だ、ごめんないです。せいわたつれでした。